デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。こんにちは。今日は Lenovo IdeaPad 5の LCD カバーと画面を交換する手順を説明します。まず、必要な工具を準備しましょう。必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、ピンセット、そしてプラスチック製の開封ツールです。これらの工具があれば、スムーズに作業を進めることができます。最初のステップは、ノートパソコンの電源を切り、バッテリーを外すことです。これにより、作業中の安全を確保します。次に、底面のネジを外します。ここで注意すべきは、異なるサイズのネジがある可能性があるため、しっかりと整理しておくことです。底面が外れたら、次は LCD カバーを取り外します。プラスチック製の開封ツールを使って、カバーの隙間に挿入し、優しく引き上げます。この時、内部の構造に損傷を与えないように注意してください。また、内部のクリーニングも行う良い機会ですので、ホコリを取り除いておきましょう。LCD 画面を取り外す前に、コネクターを慎重に外します。ここでも、ピンセットを使って丁寧に作業を行ってください。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。プロの技術者があなたの代わりに作業を行うことができます。新しい LCD 画面を取り付ける際は、逆の手順で進めます。まず、コネクターをしっかりと接続し、次に LCD 画面を取り付けます。この時、画面が正しく固定されていることを確認してください。すべてが完了したら、LCD カバーを元に戻し、底面のネジを締めます。最後に、バッテリーを取り付け、電源を入れて動作確認を行います。これで、Lenovo IdeaPad 5の LCD カバーと画面の交換が完了しました。修理前の見積もり提供も行っていますので、ぜひご利用ください。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。